はい、そのビレ副支部長。それでは私の方からは松阪市子ども発達総合支援センターの開設後についてご答弁をさせていただきます。まず松阪市子ども発達総合支援センターが開設した後どのようになるかというご質問だったと思いますが、この総合支援センターは現在松阪市福祉会館内に設置をしております松阪市療育センターと教育委員会が所管します育ちサポート室の機能を引き継ぎ、対象児童の年齢を18歳までに拡大し、療育訓練のサービス及び相談支援サービスの提供を進めていき、松阪市における療育の拠点施設として保健、福祉、教育および療育の各分野の連携連動をしていくことになっております。なお、この総合支援センターの財政面のご質問でございますが、児童福祉法の規定によりまして、就学前の子どもに療育訓練を支援する施設である児童発達支援事業所、および就学している障害児等に対して訓練を提供する放課後等デイサービス事業所として、三重県から指定を受けることになります。そして児童福祉法によって障害児通称支援事業の受給者証を所持する子どもが通称利用した場合、三重県国保連合会から障害児通称支援給付金を受け入れるということになっております。この給付費には国県および市町の負担金が財源となっております。そのため市外の子どもが通称利用した場合には在住の市町から負担金が含まれた給付費を受けるということになっております。また合わせて通所利用する子どもが属する世帯の所得の状況によりまして利用者負担金も徴収するということになります。次に提供されるサービスの質でございますが、通所利用する子どもたちの状況は個々に違っております。そのため通所利用する子どもの状況を勘案した支援プログラムを作成しなければなりません。そのためにこの総合支援センターでは理学療法士、作業療法士、言語聴覚士、看護師、および臨床心理士の、医療職、そしてケースワーカー、教育職並びに保育士を配置しまして、対象の子どもにより的確な支援が提供できる体制を構築していくことになっております。また提供したサービスの効果は対象の子どもが成長するとともに現れるものと考えております。例えば発達障害のある子どもが就学前に週3回の通所、そして就学している期間では週2回から3回の通所をした場合、多くは学校卒業後就労継続支援、B 型事業所を利用できる可能性は高くなります。仮に総合支援センターの通所を利用しなく療育訓練の支給を全く受けない場合であれば、残存能力の維持向上あるいは基本的な生活習慣などの体得に遅れが生じ、学校生活または卒業後の支援内容が大きく変わることが考えられるところでございます。以上ご答弁とさせていただきます。はい、谷口都市整備部長。それでは私どもの方から2点についてご答弁させていただきます。まず道路事故対策緊急整備事業についてでございますが、昨年の12月に松阪市内で5件の
交通死亡事故が連続的に発生したことから、12月22日から30日間交通死亡事故多発警報が発令されました。市民ぐるみで総合的な交通事故の防止活動を推進しておりますが、交通事故防止対策は市にとって喫緊の課題となっております。今後も発生が予想される交通事故を最小限に抑えるよう、平成28年度に新規事業として道路事故対策緊急整備事業を行うことといたしました。交通事故の防止についての広報啓発活動や早期対策につきましては、地域安全対策課で事業を実施していますが、ハード対策といたしまして、危険箇所などをピックアップし、自動車の運転手はもとより歩行者、自転車からの視認性を高めるために、さらに路面表示を行っていきたいと考えており、市道の外側線、注意喚起文字、クロスマーク、ゼブララインなどを今回の事業で整備を図っていくものでございます。事業を対象とする箇所は、市道の幹線道路で消えている箇所、交通事故多発箇所、交通死亡事故が発生した箇所、地元からの要望箇所、通学路点検で整備が必要な箇所などを重点的に、松阪警察署、県松阪建設事務所、松阪市教育委員会など関係機関と検証し、路面表示整備を図り、交通事故の抑止に努めていきたいと考えています。区画線の整備は市道だけではなく、国道県道の路面表示についても国県へ整備要望を挙げてまいります。また現在行っております交通安全対策施設整備事業の中の防護柵、反射鏡と合わせ、この整備を行い、松阪市全域で交通事故防止に努めてまいりたいと考えております。次に、床上浸水ゼロを目指す防災対策についてでございますが、近年におけるゲリラ豪雨等の異常な豪雨は、本地域の各地に大きな被害をもたらせており、直近2カ年だけでも床上浸水は嬉野管内、本町管内の広範囲に及んで発生しており、議員ご指摘の通り、同一地域で浸水被害が発生している現状については、重く受け止めているところでございます。まずは、私どもが把握している河川の氾濫や内水による床上浸水が危惧される区域について述べさせていただきます。市内を流れる2級河川で4河川沿いの区域と、その上流区域を床上浸水が危惧される区域として捉え、まずは2級河川宮渡川区域で、平成26年8月の台風11号により嬉野田村町ほか2集落で17件の床上浸水が生じ、中原小学校から田村排水機場までの川沿いの区域、次に2級河川百々川区域で松ヶ島町、南松ヶ島町、新小寄団地、塚本町に及ぶ国道23号から国道42号の間の川沿いの区域、および平成26年の台風11号により床下浸水5件が生じた船井町周辺の百々川上流区域、並びに百々川に合流する巡洋河川陣田川周辺区域、次に2級河川阿多川区域で宮町、東町、高町に及ぶ市内の河川の中で最も水上昇が頻繁に発生する川沿いの区域、および平成27年の台風15号により床上浸水4件、床下浸水10件が生じた茶屋町、長月町
周辺の愛宕川上流区域、次に二級河川名越川区域で平成27年8月の台風15号により貝原町で11件の浸水被害が生じた川沿いの鉄道横断部から新行寺までの区域および名越川に合流する巡洋河川春日川周辺区域でございます。1月20日に立ち上げた松坂地区浸水対策検討会におきましては、これら4河川の2級河川に関わる浸水被害の実態について県と市の関係職員が現地見分を行う形で情報を共有し、早急な対策の必要性について再認識したところでございます。今述べさせていただきました地域以外におきましても、これまで自然的また社会的な環境変化により浸水被害は発生、浸水被害の発生はございます。議員よりこれまで具体的な対策がなされなかったとの手厳しいご指摘をいただきましたが、決してそのようなことはございませんでして、河川や下水道それぞれの分野でこれまでも浸水被害解消に向けた継続的な取り組みは行ってきております。河川の分野では大津町の浸水対策として名越川への排水ポンプの設置や御殿山町の浸水対策としての前の下田町への調整池の設置など、下水道の分野では河川流域に位置する地域の内水排除対策として大口ポンプ場などの施設整備や五反田町、さつき町、大蔵田町の内水排除対策として桜町雨水幹線整備など、これまでの事業でも大きな浸水対策効果が得られています。しかしながら大規模改修事業は長期に及び、各々の所管する予算執行となることから、河川流域を一つの浸水対策エリアと捉えたプロジェクト事業は実施されていないのが実態でございます。このことが限られた地域での大きな効果を発揮しているものの、議員が指摘されるように具体的な対策がなされていないと感じられているのではないかと思います。これから取り組もうとしている床上浸水対策は、このような関係部門が単に独自の基準や考え方で進めていくのではなく、縄張り意識を払拭し、県、市、河川、下水道が一つの部署になることなるかのごとく、危機感を持ちながら連携と調整を図り、即効性の高い浸水対策をやっていこうと動き始めるものでございます。続いては、議員がご質問の即効性の高い河川改修や下水道整備の計画に必要な予算ということでございますが、松坂地区浸水対策検討会は1月20日に立ち上げた ところでございまして、どの地域のどの範囲を対象にしてどのような対策を実施していくなどはこれからの作業と なります。先ほど申し上げました2級河川の4河川を対象とする最も効果的な事業手法を見出すためには、事業計画区域を決めた上で浸水想定シミュレーションや被害発生のメカニズムなどの検討作業が必要でございます。必要予算として事業費を算出する上では、浸水対策事業の内容に沿った周辺地域の測量調査、広報検討、詳細設計を行い、また工事に必要な土地や物件に関わる用地保証費、そして本工事を算定しなければなりません。現時点では具体的な対策案や一連の作業を進めるための年次計画についても未定の状態で、これからの検討会で関係機関が連携して進めていこうと動き始めたところでございます。床上浸水対策に向け、短期間で効果を発現させる取り組みを行うことは、市長・知事との
対談によりスタートしたものでございます。県、市それぞれの行政職員が首長の約束事を破棄できるものではございませんので、確実に進めてまいります。今後におきまして事業の概要などが決まってまいりましたら、改めてご報告申し上げたいと考えております。ご理解賜りますようよろしくお願い申し上げます。はい、山本義弘議員。ありがとうございます。よいしょ、ありがとうございます。思った以上に明瞭に簡潔にご回答いただきまして、予定外の3質問に入っていきたいと思いますけど、よろしくお願いしたいと思います。それでは総合計画についてが一番最初の質問させていただきましたので、これに対する再質問させていただきます。先ほどは市長の方から答弁をいただきましてありがとうございます。その答弁の中で少し気にかかったことがございましたので、その点についてちょっと確認をさせていただきたいかなというかと思います。私の方からはですね、今回、異例の事態の形で、総合計画を見直す事態になったということでですね、基本計画だけではなく基本構想も大きく見直すべきじゃないかというような、そのような視点を、でいるのかどうかというような形のこともちょっと、質問の中では入れさせていただいたと思うんですけど、その点に対してちょっと明確な話がなかったものですから、まずお答えを賜りたいと思います。はい、加藤経営企画部長。基本構想も見直すのかというお尋ねでございます。松阪市、総合計画につきましては基本構想、基本計画、実施計画というふうな形で構成をしております。でその中で基本計画につきましては市長の任期に合わせて、就任のたびにその計画の見直しを行うというふうにしております。でまた基本構想におきましても基本計画の見直しが行われるごとにですね、評価を行って、必要に応じて見直しをしていくと、おおむね10年というふうな長いスパンでございますが、必要に応じて見直しをしていくというふうにしております。議員もご質問の冒頭で、社会情勢のであるとか、あるいは経済財政の状況について、るるお話があったわけでございますが、やはりこれだけ時代の流れというものが早いというふうなものがございますので、当然のことながらこの基本構想についてもですね、基本計画の見直しに合わせて、見直しを図っていきたいというふうに考えております。山本芳郎議員。はい、ありがとうございます。基本構想を見直していくということでの確認をさせていただきました。ありがとうございます。じゃあその基本構想も見直していくという格好のご答弁をいただいた中でですね、逆にもしたらそうすればですね、現行のですね、やっぱり総合計画基本構想も含めての計画に対して、どのようなちょっと認識を市長がされているのかですね、お聞きをしたいなという格好と思いますが。はい、大上市長。先ほども冒頭申し上げた部分の中で、ある程度ですね、行政というのは継続する部分がございます。で、もちろんですね、いわゆる団体自治を預かるこの、市っていう行政体の、長が変わったわけでございますから、もちろん選挙というふうな、経過を経て、その間にですね、公約等で有権者の、市民の皆さん方にお訴えをさせていただいて、そして、今ここにあるというふうなことでございます。ですので総合計画の中でさまざまに位置づけられている市の仕事はですね、非常に多岐にわたっております。継続すべきところはきちんと継続をしていく、その上でですね、やはり投資的な部分ですね、いわゆる政策課題の中で何を重点として捉えて、そしてそこにですね、いわゆる人材と資金を集中をしていくかというふうなことをですね、大体決めていくのが私は総合計画なのかなというふうな形で考えておりますので、先ほども申し上げました公約の実現、そしてまた合併10年以上経った今、合併の成果が出るようなそんな取り組みをしていきたいというふうなことで考えております。はい、山本芳郎議員。
はい、ありがとうございます。行政はまあ継続である、そのおっしゃる通りかなということでも理解するところでございます。それとも本当に先ほどの答弁を捉えた形で本当に申し訳ないところがあるんですけども、その合併後12年目を迎える、平成28年度予算を合併の効果の出す、元年としたいということのおっしゃられて、ちょっとその辺も、分かりやすくご説明を賜ればなと書こうと思います。谷上市長。このまあ平成17年に合併をした松阪市1・4町の合併でございます。その中で例えば市民サービスという面でですね、きちんとやはり公平公正っていうふうな観点から言えば何て言いますかね、統一していかなくてはならない部分っていうのはあるだろうと、例えばの話がゴミ行政でございます。合併当初ですね、いわゆる3つに分かれておりました。それがやっとですね、この合併してからやっと一つになって、いわゆるその一つのゴミ処理施設でもって市内が一つの形になったというふうなところでございます。まだまださまざまなですねところで合併の効果と申しますか、市4町が一つにまとまったところの効果っていうのをもっともっとやっぱりこれからですね考えていかなくてはならないと、私はそんなふうに思っています。ですのでそういった意味で今年を元年と捉えてですね、これからそういった効果が出るようなそんな取り組みをやっていきたいと、そういう意味でそういった言葉を使わさせていただきました。山本義郎議員。はい、ありがとうございます。合併効果の出るようにということでそれは期待をしておりますのでよろしくお願いしたいと思います。それと先ほど答弁の中で重点施策というところにおきまして、やっぱり市長の、公約的な形で、一番に、子どもの学力向上を上げていただいたと、これは私も本当に大きく支持をするところなんですけれども、それと、産業振興ということも挙げられた。その子どもの学力向上に対しては形がですね、先ほども、総合教育改革のこともあるわけですけれども、本当に今度主導的な形で、そういった面を、しっかりと表明されたということはすごく評価はするところですけれども、その教育の中身に対してはということをおっしゃられるというところがあって、市長としてはそれを本当にどうですね、実現的に行動とした形でですね行こうとするのかなというのがちょっとその辺も、少し具体策的なところがありましたらよろしくお願いしたいと思います。竹上市長。これ予算議論の中でですね、教育委員会の事務局ともさまざまな議論を経て今回の予算を上げさせていただいています。そんな中で学力向上に関してですね、さまざまな取り組みをさせていただきたいと、特に今回ターゲットにさせていただきましたのは福井市でございます。福井県、今までの学力学習調査の結果を見ますとですね、常に上位に上がっているというふうなことで、いろんな全国いろんなところももちろんございます。ただ、やはりですね、一つターゲットを設けて、ベンチマーキングというふうな形の中で福井市にですね、我々の職員を派遣をして、で、先日も質問もございました、長期間でっていうふうな形もございましたけれども、私はそれよりもさまざまですね、この我が町の教職員が多数がやっぱり百聞は一見にしかずというふうな言葉がございます。さまざまな形でやはり現地へ行ってですね、そういったことを学んでくるというのは非常に重要なことであろうと、そして、指標がやっぱり必要だというふうな中で、小学校の他の学年についてもですね、そういった、学力学習の調査をやっていくというふうなことも予算に盛り込めさせていただきました。あらゆる意味で、私がやっぱりやっていかなくてはならないのは、そういったところに重点的に投資をしていく、きちんと予算もつけてですね、そして、現場の教職員がきちんと子どもたちの教育に向き合える、そういう環境をですね、作っていく、これが、私どもの責務、役目であろうというふうに考えております。そうした中で、実際に教える内容というのはですね、これはやっぱり専門家である教職に任せてはならん、そういうふうなことで申し上げさせていただいているということでございます。
山本芳郎議員。はい、確かにその重点的に予算化をされた中でですね、向き合える環境を作る、これはもう本当にその通りかなということで本当に私も思っておりますし、やっぱりその現場に伺っていただくということが大事なことかなと思いますね。まあ、いろんな面が見えてくるということと思いますので、それを期待するところでございます。それから、産業振興に注ぐということも重点的な格好の政策に挙げられました。本当に大きく産業振興となってしまうわけですけど、なかなか本当にまさかの、今日あの市長の答弁の中で社会的な減少、自然減少と人口の減少があるという話をおっしゃいまして、要は産業振興がポイントかなということで思うわけですけど、もう一つ産業振興についてのですね、その総合計画を含んだ中でのお考えをちょっとお願いしたいなと思いますが。竹山市長。ですね、まず産業振興の中で、先ほども本日答弁をさせていただいた中で、私は本当に危機感を持っているのはですね、急激にやはり松阪市が伊勢湾沿岸の各市都市に比べてもですね、非常に人口が減少しているという事実でございます。今まで、さまざまな面で雇用の確保というところのですね、努力について、もう少し力を入れるべきだったのかなというふうなところは思っております。そうした中で、特に今までですね、じゃあ松阪市にそれじゃあ進出しようという企業に対して、きちんとですね、その進出できる、じゃあ余地があったのかと、そういう土地があったのかといいますと、ほとんどですね、この中核工業団地はすべて売り切れている状況でございますし、ほとんどのその進出しようにも土地がなかったと、そんな状況が続いておりました。ありがたいことに今年ですね、嬉野地域におきまして、だいたい6ヘクタールぐらいの工業団地が、今年は出来上がるという中で、それの、今5区画ですね、さまざまな形で、今後企業に進出をしていただきたいというふうな努力を我々はしていかないかなというふうに思っております。それが状況を見ながらですね、それが速い速度で、売れていくならばですね、次の手も考えていかないならんと、いろんな意味で雇用の確保に対してですね、やはり進出していただけるきちんとした元を作っていかなければ、それは、口で言ってもなかなか来てはいただけないであろうというふうに思います。それともう一つがですね、日本回帰というのは、現実に私は始まっていると思っております。けれどもなかなかですね、さまざまな企業がじゃあ松阪に進出をして、言ってみれば、どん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 工業団地が売れていくような、それほど今経済が活況化しているかというとそうでもないだろうと、そんな中でやっぱり大事なのはですね、地元の中小企業だというふうに思います。やはり我々の地域で雇用をしていただいている大なる部分はですね、地域の中小企業でございます。でそこがきちんとした形でですね、経営が安定化して、そしてさらに飛躍がしていける、そんな後押しをですね、やはり行政としてはしていきたいと、そうすることによって雇用も増えていくというふうなことがあろうかと思います。さまざまな面でですね、企業の誘致、そしてまた、地元の中小企業の支援、そんな先に産業支援センターというふうな構想も持っておるわけでございますけれども、そういった取り組みをですね、今後も引き続き、この総合計画にも位置づけてですね、そういった取り組みをさらに進めてまいりたいというふうに考えております。山本芳郎議員。ありがとうございます。私も以前前市長の時に誘致誘致って言われておりますけども、誘致する場所どこなんですかということを言わせていただいたことがございました。そういった面でその、まず基盤があるかないかということは、いつもその時も質問の時で対比をさせていただいたんですけど、通の方のとですね、と松阪の違いを言わせていただいたわけなんですけど、通は海外の企業まで進出をしてきているというような状況の中で松阪はどうなんだという話をさせていただきました。そういった面でまずはその基盤も必要かなということを本当に思いますし、から今おっしゃられたような格好で地元の中小企業に対するですね、支援というのもすごく大事かなと。
残念ながらパナソニックさんであるとか、ベニートヤノさんであるとか、いろんな企業がですね、逆に撤退していてるというのが現状ございまして、その辺に対してもやはり行政としてもしっかりとですね、支援並びに働きかけをしていくべきかなという格好で思っておりますので、その点についてはですね、本当にしっかりとお願いをしていきたいかなという格好で思っております。そういう面では それと、まあ、誘致ということでも、正直言いまして以前は誘致活動って言いつつもですね、なかなかそれは確かに目に見えたものはなかなか実績とした格好で残すのは難しいかもしれませんけども、割合誘致という割にはですね、トップセールスが行われてきたかなというちょっと不安がございました。その点トップセールスという格好でですね、誘致をしていこう、産業を振興していこうというですね、竹山市長の再度のちょっと意気込みをお聞かせていただきたいかなと思います。竹山市長、はい、それでですね、例えばトップセールスというふうな中で、私がまあ考えておりますのは、例えばですね、全く知らない企業に、例えば松坂の市長ですって言って、どれほどの効果があるのかなというふうなことを考えますと、もう少しやっぱり仕掛けが必要、仕組みが必要だというふうに思ってます。でそこで、この28年度の予算の中で計上させていただいているのが、いわゆる関東方面ですね、東京、それから関西、まあ、大阪、それから中京、名古屋というふうなところで、今までですね、各年とか、3年に1度、要するに 2,3 年に1回ですね、こう回っていくような形で、関連の企業の皆さん方を集めたような、そういう催しをやっておりました。私はそれではですね、なかなかつながりはできていかないだろうと。そしてまた現実的にですね、松坂にゆかりがある企業さん、そういったところとですね、やっぱりコンタクトを取っていくっていうのは非常に重要なことなんだと思ってます。ですから、ホテルを借りて、大なるですね、いわゆる予算をかけて、さまざまな形のこうセミナーをやるのではなくてですね、本当に、少人数でも松坂にゆかりのあるそういった企業の皆さん方と、きちんとしたですね、交流をしていく、そのことを毎年しかもやっていくと、こういう継続性はやっぱり大事だというふうに思います。そういったことをですね、今年度から28年度からですね、各都市で、年に1回、まあ、3カ所ですね、ですから始めさせていただきたいと。でそんな中で松坂へ、進出いただけるのはどんな条件なんだというふうなことも交えながらですね、話を進めていく、そういう関係づくりをまず作っていく、それが重要だというふうに考えておりまして、そういった事業をですね、28年度はさせていただきたいと考えております。山本芳郎議員。はい、ありがとうございます。その点に対してもその通りかなという格好で私も思います。いろいろな格好で、関東中京でいろんな形で企業関東でですね、企業誘致をしたということですけど、なかなか正直これは簡単にできるものじゃないのは事実、よく分かりますけど、本当に見えてこなかったかなということで、以前の経過をちょっと見ていた次第でございます。しっかりとやっぱり、本当にぜひとも大学市長で実績を積んでいただきたいということと思いますし、先ほど私 の最初の方の、頭出しの、ちょっと、話の中でもさせていただきましたけど、やっぱり県とかですね、やっぱり国とのパイプというのもすごく重要な話かなということで思ってまして、その県とか、国とのですね、ラインというかパイプをですね、どのように、こういった企業誘致も向けていこうというような、考えがあるのかですね、お聞きをしたいなと思います。議長、議員ご指摘のとおりですね、いわゆる県との関係、連携というのは非常に重要なことだというふうに思います。なかなかやはり C レベルで、情報収集というふうな面においてもですね、やはり県から教えてもらうことも非常に、たくさんございます。そしてまた県の企業誘致の体制というのはやっぱり C よりもずっと大きなものでございます。そうした中でですね、やはり県と連携をしていく、人事交流も含めてですね、これからさまざまな形で連携する方法を考えていきたいというふうに思っております。山本芳郎議員。
はい、ありがとうございます。ぜひともその期待をしたいと思いますけど、もう一点それはよくご存知のことと思いますけど、先ほども申し上げましたけど、やっぱり近隣市町との一体性を持った中で、単独松阪じゃなしにですね、定住自立圏構想もございますけども、そういったも含めてですね、近隣市町と、同乗した形でですね、この地域で盛り上げていくんだという形の体制も取っていただきたいかなというふうに思っている次第でございます。そしたらですね、ちょっと、正式な形、ちゃんとした質問をさせてもらいたいと思いますけども、平成26年の1月31日ですね、当時の松阪市総合計画審議会によりですね、松阪市総合計画についての答申において、総合計画の推進を基軸とした経営システムの構築と評価システムの導入について、総合計画が策定され実行に移されたら、職員は責任と緊張感を持ってその推進に当たるとともに、その結果を市民に広く公表し、不断の改善に努めていく必要があるとしています。そのための仕組みとして、総合計画の推進を基軸とした市政の経営システムを構築し、その一環として評価システムの導入を要請しますとありました。昨年度当初予算では、評価システムの構築予算は計上されているものの、システムの構築はできたのか、そのことによる基本構想、基本計画の進捗管理はできているのか、お聞きをしたいと思います。さらにその管理もできていないまま、現行の基本計画を検証し、新しい基本計画の策定に反映させることができるのか、総合計画は最上位の計画と位置づけられておきながら、全くの管理ができていないのが現状であり、総合計画の策定が目的化され、基本構想などは総合計画そのものに、基本計画、構想などは、総合計画にそのものに疑問を持つところでございます。どれだけの市民が総合計画を理解し、賛同し、期待を持っているのか、大きな疑問もするところでございます。見解をお聞きしたいと思います。加藤経営企画部長。議員からのご指摘のとおり、総合計画審議会の中で、そういった答申の中でですね、評価について触れられております。この基本構想、基本計画の進捗管理につきましては、現在、部局長の政策宣言とか、あるいは実施計画のヒアリングの時に用います、資料としまして、施策の展開調書というものを使っておるんですが、そういったものによって、行政内部の、いわゆる内部の評価を行っているところでございます。また市民幸せ調査、意識調査、あるいは地域懇談会等でですね、外部からの評価もいただいているところではございますが、ご指摘をいただきましたように、それがそれぞれ相互にどういうふうな形でこう連動して、システムとして出来上がっておるのか、あるいは、明確な評価基準というものがあるのか、そういった部分におきましては不十分な状況であるというふうに考えております。先ほど申し上げたように、こういったことが、先の総合計画審議会の中でも指摘をされておるところでございます。そういう中で、明確な評価基準の一つとしまして、的確な指標の設定が必要であるということから、平成27年度、今年度、外部有識者からアドバイスを受けて、評価指標の研究を現在進めているところでございます。この新しい総合計画につきましては、市民意識調査の結果に基づいた指標などですね、活動の成果という形でのですね、成果指標、いわゆるアウトカム指標ですけれども、そういったことを設定をしていく、いきたいというふうに考えております。また同時にですね、市長のブレーン組織として、設立をしております市政推進会議、そういった会議によってもですね、評価を実施をしていただきまして、複合的にこの総合計画の PDCA というものを回していきたいと、こういうふうな形で考えているところでございます。山本芳郎議員。はい、ありがとうございます。しっかりその複合的な総合計画 PDCA サイクルを機能させていきたいということで、おっしゃってはいただいたわけですけれども、やっぱり現にですね、まず先ほど一つ一点としては、評価システムの構築というのはまだできてないという評価でよろしいでしょうか。はい、加藤経営企画部長。
先ほどのご答弁申し上げましたように、まあ、いくつか、まあ、あの評価をする部分のですね、場面はあるわけですが、それがきちっとこう連動した形での、 そのシステム化というんですか、仕組みとしてのシステム化というものについては現在のところまだ出来上がっていないという状況でございます。山本芳弘議員。システム化というのは要するに見える化でですね、誰もがやっぱり確認できると。で、市民が総合計画ということでこう作られるときには、いろんな形の皆さんの有識者、それから市民の、パブリックコメントであったり、それからアンケートであったり、いろんなものをいただいた中で構築をされるわけですから、やはりそれがですね、おいおいやっぱり市民の方々も総合計画を確認していくという、やっぱりそういった視点もいただきたいかなと思いますし、やっぱり必ずですね、このシステムは構築をいただいてですね、しっかりしたものを作り上げていただきたいという格好に思います。次にですね、少し今もちょっと話はあったんですけど、今回松阪市では市民5000人のアンケートを実施し、検証を行い、地域住民との意見交換会の開催、それからパブリックコメントなどを行うと、市民の意見を十分に反映した計画を策定するとしております。また総合計画審議会に諮問し、答申をいただくとしております。そこで総合計画の今後のですね、策定スケジュール、それから計画策定はどのような体制で行うのか、さらに先ほども少し答弁ございましたけど、市政推進会議との関連性があるのかもお聞かせ願いたいと思います。加藤経営企画部長。次期の総合計画の策定スケジュールでございますが、2月4日から市内9カ所におきまして、現在市民懇談会を開催をさせていただいております。懇談会では総合計画の趣旨の説明をさせていただきまして、市民の皆さんから地域事情とか、あるいは課題、未来への展望、こういったお話をお聞かせをいただいているところでございます。またこの3月には市民5000人を対象に市民意識調査を実施いたしまして、調査結果をもとに指標等の策定も進めていきたいというふうに考えております。で、策定にあたりましては、市民懇談会でのご意見とか、あるいは市民意識調査の結果を全部局で、それを共有をしながらですね、同時に庁内に策定組織を設けまして、現状の分析と課題を踏まえまして、横断的に計画の策定に取り組んでいきたいというふうに考えております。さらに5月には総合計画の骨子案を作成をいたしまして、7月から8月にかけまして各地区で意見聴取会を開催をさせていただきたいというふうに考えております。また9月にはパブリックコメントを実施をしまして、市民参画に努めていきたいというふうに考えております。また7月には総合計画審議会を設置をいたしまして、総合計画に対する諮問に対してご議論をいただき、答申をいただきたいというふうな考えをしておりまして、それに基づいて11月議会に議案として上提をさせていただきたいというふうに考えております。また策定に際しまして、先ほども少し触れさせていただきましたが、市政推進会議におきましても松阪市の将来像や総合計画の骨子案などについて ご論議をいただきまして、相対的な評価を行っていきたいというふうに考えているところでございます。山本芳郎議員。はい、11月には議案上程を行いたいということでございました。先ほどの質問の中で私も今、させていただいた中で、どのような体制で行うのかなということをちょっとさせて言わせていただきました。全部局で共有するとともに、庁内に策定組織を設けということで、ちょっとそのようなご答弁やったかなと思うんですけど、もう少しその辺詳しく、本当にどれぐらいの体制でやるのかですね、案がもう示されることであったらですね、お示しをいただきたいと思います。はい、加藤経営企画部長。具体的な組織については今現在検討しておる最中でございますが、当然いろんなこうテーマというものが出てこようかと思いますので、そういったテーマに沿ってこう専門部会的なもの、そういったものも、あるいは分科会的なもの、そういったものを作りながらですね、いろんな課題について検討していきたいと考えております。山本芳郎議員。
はい、本当に全職員が一丸となってという言葉が竹山市長からございました。策定庁内でというものをですね、本当に全職員一丸となってという皆さんの職員がその方向に向かっていると、同じベクトルであるということが一番大事だし、そういう意識が大事かなと思いますので、その点よろしくお願いしたいと思います。次にですね、住民協議会ではですね、すでに地域計画が策定され、自分たちの地域の将来あるべき姿を描かれております。役員の方々をはじめ、計画策定にはしっかりと汗を流され、議論を尽くされた、実効性の高い計画が示されております。行政では地域計画も総合計画に反映していくとも言われておりました。各住民協議会も、期待をされていると思うところがあります。どのように検証され、地元とも協議をされ、公平公正な形でどう反映していくのか、お示しをいただきたいと思います。はい、加藤経営企画部長。住民協議会の地域計画につきましては、今も議員の方からも お話しございましたが、地域が本当にしっかりと汗をかいていただきながら策定をしていただきました。現在43地区のうち38地区から提出をいただいております。地域が役割と責任を持った計画としてですね、これはもう各部局がですね、しっかりと重く受け止めているところでございます。この地域計画をどのような形で総合計画に反映をしていくか、その技術的な部分につきましては現在検討しながらですね、進めているところでございますが、当然その地域と市の各部局が連携を深めてですね、この地域計画がしっかり実行できるよう、共同のまちづくりに取り組んでいけるようですね、総合計画に反映をしていきたい。まだちょっと技術的な部分については今検討していると、そういったところでございます。山本芳乃議員。先ほど申し上げましたが、地域計画においては本当に地域の住民の方がしっかり汗を流されて、相当な議論を積み重ねてですね、作られた計画でございます。それには本当に松阪市の総計画も反映してほしいという、期待も持ちながらですね、作成されたのは事実でございますので、しっかりと行政の方も入っていただいてですね、住民協議会の方々ともそういった一緒になって、その総計画の策定ということも踏まえた中でのお話をしながらですね、しっかり進めていただきたいかなというところと思います。最後となりますけれども、総合計画の最後とさせてもらいますけれども、総合計画では、想像できる将来像を設定し、そのためにはどのような事業展開をしていくべきなのか、メリハリを持って廃止していく事業は何なのか、新しい、構造改革、事業展開はどうしていくべきなのか、そのための行財政計画はどうあるべきなのか、できるだけ数値目標も設定していくべきじゃないかと考えています。そうでなければですね、今までと同じ実感の湧かない空虚な総合計画になってしまわないかと危惧をしております。私はですね、むしろ町人仕事総合創生総合戦略の方が重点計画ではないかと思っているぐらいです。国も今後の人口推移から、このままでは日本の社会経済は立ち行かなくなってしまうという事態となり、今までのような総合計画では策定意義はないと考えているのではないかと思います。町人仕事総合創生総合戦略では、目標年度か数値目標と各施策に設定した重要業績評価指標 KPI ですねに基づいてチェックを行うこととなっております。新しい総合計画策定にはこのような体系で策定すべきであり、イノベーションを起こせる人材の発掘、老若男女、最前線の実務者、IT 関連の知恵を結集してですね、十分な時間をかけて熱い議論を期待するところでございます。市民の皆様がこんな街にしていくんだという想像していただけるような生まれ変わった活力のある総合計画を期待してするところですけれども、再度総合計画のこの議論を踏まえてですね、市長の思いをお聞きしたいと思います。竹山市長。はい、ありがとうございます。今ですね、先ほど部長も答弁しましたけれども、市内9カ所多分、もう1カ所増えて10カ所になると思うんですが、地域の皆様方のところへ出向いてですね、この総合計画に対するご意見とお伺いをさせていただいているところでございます。でまたですね、骨子案が出来上がった段階、中間案が出来上がった段階で、
なかなか43地区全部というわけにもいかないか分かりません。ちょっと多少まとめた形で、お願いすることになるか分かりませんが、今の9ないし10よりもさらに、細かい形でですね、各地域に出向いて、その案の説明、またそれに対するご意見等をいただくような形にしたいというふうに思います。でこれは私はどういう思いかといいますと、この総合計画、まず第一にですね、市民の意向が十分に反映されたものでなければならないというふうな思いからですね、そういったことをまずさせていただきたいと思います。5000人アンケートを実施するのもですね、基本的にはそういう意味合いでございます。やもするとですね、さまざまな私たちの今も私も市長に就任後、意見聴取会であるとか、さまざまな皆さん方説明会等々、させていただきますが、本当にそのサイレントマジョリティと言われる圧倒的多数のですね、市民の皆さんのご意向は一体どうなんだろうというふうなところがなかなか把握できるようできないと、そういった意味合いからですね、やはり5000人アンケートというのをきちんとした形で実施をさせていただいて、市民の皆さんの意向というのはですね、反映をきっちりさせていただきたい。これがまず総合計画一つの思いです。それから次にですね、議員もご指摘いただいてますけれども、定量的な指標を持つということでございます。やはりですね、それには、成果を出さなくちゃならんというふうなことなんだと思います。そして、常々言う話でございますけれども、誰のため何のためという話なんです。いろんな計画、総合計画を作りますとですね、おっしゃられたように相場的になりましてね、で結局その、職員がその総合計画は何ていうんですかね、置いてあるけれども、それを見てどうのこうの、それを念頭にしてですね、いわゆる一般の事務事業を進めるかどうかというと、なかなかそういう形になっていかないのがやっぱり現実です。そこでやっぱり大事なのはですね、きちんと評価ができる定量的な指標をきちんと持つことなんだと思います。結局その事業の対象者は誰なのか、そしてその対象者にとってですね、何を価値として思っていただけるのかですね。でそしてまた、この何のためにその事業が必要なんだと、その成果っていうのをですね、きちんと指標でもってやっぱり表していく。でそれがやっぱり非常に重要なことだというふうに思ってます。でさらに先ほどもお話ありました、評価ができる仕組みっていうのをですね、3点目はやっぱり作っていく必要がある。計画を作って、作りっぱなしというような計画をやっぱりですね、行政の場合たくさん私もやっぱりあると思います。そんな中で、定量的な指標をきちんとしたならば、それをですね、次には評価ができる仕組みっていうのを作っていかにはならんというふうに思います。先ほど部長もお答えしましたけれども、この総合計画の審議会というのはですね、多分そのためにあるんだと私は思うんです。推進会議というのは、いろんな意味でブレーン会議と言われるようなアイデアをもらう、ところなんで、相対的な評価というのはもらうか分かりませんが、きちんとやっぱりこういう定量的な指標についての評価をいただくというのは、総合計画の審議会というのがございますので、そういった中でですね、その評価もいただきながら今後は進めさせていただきたい。この3つの視点をですね、大事にしながらですね、総合計画については進めていきたいというふうに考えております。ボツボツ区切りというふうに思うんですけども、ボツボツ区切りと思うんですけども、よろしいですか。はい、ありがとうございます。よろしいですか。はい、はい、再質問の途中ですけども、お伺いいたします。本日の議事はこの程度にとどめ宴会したいと思います。これにご異議ございませんか。ご異議なしと認めます。よって、本日はこれにて宴会することに決しました。本日はこれにて宴会をいたします。お疲れ様でございました。